台湾の皆さん、こんにちは。マラソンランナーの大迫傑です。本当台湾は、まあ、僕自身も2回行かせていただいて、当時のところは都会、まあ、いわゆるこう市内だったんですけど、まあ、あのご飯も美味しいですし、まあ、人もあったかいみたいな。あのディンダイフンとかは僕あのアメリカとかにあったりとかで、日本にもあるのありますもんね。で、今はあの家族でよく行ってます、行ってました。ただプラスなんかね、ちょっともうちょっとこう郊外の方に行くと、あの非常にいい土地だったりとか、土地というか何ですか、こう観光地みたいな海があったりとかするって聞いてるので、なんか次回はそういったところにも足を伸ばしたいなと思います。あの、まあ、妻もそうですし、あ、妻も今行ったことないんですけど、でもあの、まあ、普通にあの土地柄というか観光としても、まあ、行きたい街の一つなので、あの、まあ、まだ予定はないですけど、タイミングを見てぜひまた行きたいな。またプラスこう、まあ、熱量の高い台湾のランナーたちと触れ合う機会がまたあると嬉しいなと思います。本当にランニングの熱が強い方が多いという、関心が高い人が多いなっていうのがまず第一印象ですし、あの本当にちょっとエリートの選手もあの見る機会があったと思うんですけど、こう、まあ、体格にも恵まれてて、あのしっかりとこうした情報だったりこう知識があったら本当に楽しみな、選手もいたりするんじゃないかなっていうのを、思いましたね。まあ、特に暑い地域だと、まあ、外だけじゃなくて中であの、ね、トレッドミルとか走ることも必要になってくると思いますし、まあ、ただまあ非常に山道もねたくさんありますよね。なので、まあ、そういったいいとね、逆に普通のフラットでは難しいかもしれないですけど、まあ、逆に言うとそれはいい練習環境だと思うので、まあ、そこをうまく練習に取り入れたりとかするとあのバリエーションが増えていいんじゃないかなと思います。まあ、国内で練習するってところで、まあ、さっきあのいろんなね、こういい自分たちの環境を使ってあのベストを尽くしてほしいってところもありますし、まあ、エリートランナーだとこう海外のレースに果敢にチャレンジしたりとかしてもらいたいなっていうふうに思います。